復興民泊は石巻2.0が運営する、滞在施設です。石巻の中心商店街の中で空いてしまっていた部屋を、物件単位ではなくて部屋単位で、オーナーさんと共同して、少し改修の手をかけることによって、町を訪れる人が滞在できるようにするための場所です。ボランティアだったりとか、こう街を観光で訪れて見に行きたいっていう方々が気軽に、安い値段で滞在できる場所っていうのがなかったので、こういった場所を作れば、場所もあるし、ニーズもあるかなということで、復興民泊という仕組みを考えています。物件のオーナーさんと、共同でやっています。物件のオーナーさんに、半額義援金としてバックするような形で、滞在費の半分をオーナーさんの滞在費のもう半分をこっちの、維持管理費ということにしています。9月から始めてるんですけども、大体1500人ぐらいの方が多分利用されていると思います。直接来てもらって、そのある程度先入観とか、前情報とかあると思うんですけれども、そういうものを持ってきてもいいんですけれども、その自分で見たものとか、ここで出会った人たちの声とか、聞いたこととかっていうことをまず体験しに来てほしいなと思っていて、結構いろんなメディアで、紹介されているだけではなくて、ここの今復興の現在っていうのがやっぱり石巻にあると思いますので、それを見に石巻に素直な気持ちで訪れていただければすごくいいなと思います。